かわいい、センスいい、ありがとう。そう思う、うん、私もそう思う。ねえ、そういえばさ、あゆみさんのさ、冷やしスープあるある楽しかったから載せたいんだけど。いいよ。今日休むっつってんの、まあまあ楽しくやっちゃってるの怖い。何、やっぱしょんぼり系やつみたいな。今日の晩ご飯はご飯と、あと鶏もも、ともやきと、鶏むね、うん、あと、かに玉と、うん、あと、ごまたんたん鍋です、うん、ありがとう、いただきます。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 ありがとう。うん、さんがこんな人イケメンって思う人って言うんだっけ。俺の見た目はイケメン、キムタク以外で。うん、多分、何人もおるんだろうけど。あ、いたわ。え、誰だっけ。いたいた。そういう会話したことある、話題に出たことある。うん、ダントツのナンバーワンがいた、俺の中で。そういうの、誰だったっけ。でも俺も名前出てこない。え、何に出れてる人、俳優、歌手。もうここ15年ぐらい見てない。彩香の旦那。ああ、水嶋ヒロ。水嶋ヒロ、そうだったね、出てきたね。そう、私はあんまりのタイプじゃないんだけど、ね、そうらしいね。うん、そうらしいね、らしい。そう、そんな話したよ。ご存知、ご存知、ご存知。眉毛が細すぎるのかな、イメージ。今じゃなくて、